はい、ということで、今回はですね、ジャンクスーパーファミコンソフト30本セットというやつです。こちらを購入というところで、今持っているスーパーファミコンソフトを全部紹介したいと思います。スーパーファミリーサーキット、はい、ということで以上でございます。これで何本だ、 2、4、6、8、1、2、3、4、5、6。まあこれ出ていいなっていうのはなんだろうね、キャプテン翼はあってもいいかなやるかやらんかは別としてあってもいいかなというところですね。あとシムシティ、シムシティの、任天堂のシムシティと、でこのシムシティ2000持ってるので、まあ、シムアースとかシムアンツやったかな、そこら辺も出てるみたいなんで、まあ、そこら辺のシミュレーションゲーム出てもいいかなと思ってます。あとは、まあ、ガデュリン的なこういう硬派 RPG ですね。あんま知名度の高くない感じの RPG が出てもいいかなとは思ってます。この中にはないけど、ゴーゴーアックマンって昔持ってたんですよね。あれがちょっと今どこに行ったのかわかんないんですけど、ゴーゴーアックマンはあれはあってもいいかなと思います。別にそんなむちゃくちゃ面白いゲームではないんですけど、ただ鳥山明さんの絵で遊べるというところでね、ゴーゴーアックマン、アクションゲーム、あれがあってもいいかなとは思ってます。あとはアクトレイザー2が出てるんですけど、もうそれはもうむちゃくちゃ中古で高いので、まあ多分今回福袋には入ってないでしょうとは思いますけど、まあ2はあればいいかなというところですね。絶対ないでしょうけど、ドラクエはもう揃ってるんですけど、あれがないですよね。ドラクエの1、2がないんですよね。ドラクエ3は、ドラクエ3のリメイクあるんですよ。そして伝説への、ただ1+2、1、2がないんですよね。うん、なのでドラクエ1、2はあってもいいかなというところですね。あとはスーパーボンバーマンシリーズで言ったら4と5がないんだけど、まあ、これも中古価格高めなので多分ないでしょうね、うん、とは思いますけど、なんかビーダマン的なやつが出てたと思うんですよね。それがあってもいいかなとは思います。ビーダマン、あとは桃太郎電鉄シリーズで言ったら2、3とデラックスは持ってて、ハイパーを持ってないのでハイパーが入ってればいいかなといった感じでしょうか。でロマサガシリーズで言ったら2しか持ってないので3と1が入っててはらいいかなというところですね。あとはディズニー系統の、アニメ映画のアクションゲームとしてトイストーリーとか出てますんで、まあ入ってないとは思いますけど、まああったら嬉しいですねっていうところです。あとはミッキーのマジカルアドベンチャー、これの2と3が入っててもいいですね、うん、はい、ということでとりあえず片付け終わりましたので、いよいよ福袋を開封していこうかなと思います。そうですよ、福袋常連で入ってそうなやつで言うとやっぱドラクエ、5、6あたりは確実に入ってくるでしょうね、うん、あとはスーパードンキーコングは入ってくるんじゃないかなというところはありますけど、うん、まあ、そこら辺は被るかな。あとファイナルファンタジーは入ってくるでしょうね。ただファイナルファンタジー僕1個も持ってないのでどれ来ても嬉しいです。まあマリオワールド、マリオカートあたり、ここら辺も来るのではないかなというところですね。そんなところかな。はい、ということなんで、とりあえず開封してみましょうか。駿河屋ネットショップで買ったジャンクスーパーファミコンソフト30本セット福袋開封していきます。駿河屋と書かれております、はい、多いので30本と多いので、こっちで引き取って1本ずつ見ないで出していきたいと思います。はい、じゃあ、まずは箱説明書付きのソフトが何本かあったのでそこから紹介していきましょう。まずは1本目、こちら、はい、SD ザ・グレイト・バトル新たなる挑戦ということで、まあ、箱はもう踏み潰された感は満載なんですけど、セイデンって書かれてますね。セイデンっていうところあるんでしょうか。セイデン機わかんないですけどSD ザ・グレイト・バトル新たなる挑戦というところで SD ヒーローたちが壮絶なバトルを展開するザ・グレイト・バトルの、
やつです。それが出たというところみたいです。はい。今、バンプレストのゲームというところで。はい。わわわ。箱のみですね。箱ソフトだけですね。箱とソフトだけ。説明書はなしという状況でございました。はい。そんな SD ザ・グレイト・バトルでございました。はい。続いていきましょう。続いてはこちら。SD ガンダムスーパーガチャポンワールド X って書いてますね、はい、どういう読み方があってるのかわかんないですけど、でなんか ここになんかシールがあります。あ、これは取れる、これは取れる、謎のシールがついておりました、はい。SD ガンダムついに明かされる X の全貌というところで、HEX 六角形のマスの採用で移動もスムーズになり、より本格的なシミュレーションゲームへとグレードアップしたそうです。そんな SD ガンダムガシャポンウォーズガチャポンワールド、ね、スーパーガチャポンワールドの SD ガンダムの X みたいです。はい。ちょっとここら辺はあんまりよく分かってないですけど、豊かっていうところから出てるみたいですよ。バンプレッソじゃないというスタイルです。はい。中身は説明書と、カセット入っておりますね。ちょっと黄ばみはあるけど、問題ないかなというところです。説明書は、状態は悪くないけど、すごい紙が硬いですね。紙が分厚め。うん。はい。そんなゲームになってるみたいです。そんなゲームってどんなゲームやねん。話ですが、豊かって聞いたことないな。はい。続いて箱説明書付き、こちら説明書ついてるかわかんないんだね、はい。ダービスタリオン3ですね、はい、ダービスタ3アスキーから出ているやつです、はい。お馬になりたい、ついに出たぞ、ダービスタリオン3ということで、あなた好みのダービスタです、はい。よいしょ、あ、これは説明書ついてる、はい、説明書付きでございます。あ、袋までついてます。袋までついてる上にアンケートはがきもついてるし、コンセントもこれもついてます、はい。状態は良さげですね、はい。カセットも綺麗です。あ、カセット状態も綺麗、そして説明書もむちゃくちゃ綺麗です、はい。かなりの良品でございますね。続いてがこちらでございます。ドン、はい。ガロー伝説2新たなる戦いというところで、これは被ってますね、うん。箱説明書付きを見るのは初めてですけど、これ被ってます。こっちが表面かな、どっちがどっちなんでしょうこっち表かな、はい。対戦格闘、対戦型格闘アクションゲーム、うん、2P 対戦プレイ可能、全12キャラクター同キャラクター対戦か、ツーラインバトルシステムや挑発、超必殺技を完全再現というところで、宝から出ております。はい。まあ、箱はちょっとここ破れはありますけど、うん。まあ、状態はランク B ぐらいのとこでしょうか。はい。で、開けてみますと、ああ、やっぱ持ってる方のやつですね。はい。持ってるガロデン2です。はい。このカートリッジは、はい、カセットは特に問題なし。このカー、これ、このケース、プラケース、これがなんかすごい黄ばんでます。ヤニの色でしょうか。わかんないですけど、すごい黄ばんでます。はい。説明書もちょっと汚いかなというぐらいですかね。はい。まあ、説明書を次で手に入ったので、まあ、これはこれでいいかなと思います。で、箱説明書付きは次で最後ですね。5本目の箱説明書付き。こちら。はい。かまいたちの夜でございました。はい。これはチューンソフトから出ているノベルゲームですね。サウンドノベルゲーム。第1弾が音切り想定。これが第2弾ですね。サウンドノベル第2弾。ペンションの、名前何やったっけな。ペンションを舞台に、繰り広げられる。クローズドなやつです、うん。もう外にも逃げれないという状況の中で次々と殺人事件が起こっていく、そんな怪事件の中に巻き込まれていく主人公を舞台に、
主人公を主に読み進めていくサウンドノベルでございますね。はい、これは箱説明書付きですね。はい、あ、しかもビニールまで付いておりました。はい、ビニールは多分別のビニールですね、これ。このシール付きですから、これ多分別のビニールで入っているやつです。はい、カセットの状態は非常にいいです。はい、説明書も問題なくいいです。はい、これは僕はあのプレステ版を持っているので、プレステ版の方がね、快適で遊びやすいんですよね。選択肢別でこうチャート式になってるんですよ。だからプレステ版の方が遊びやすいけど、まあ一応ファミコン版持っててもいいかなというところですね。はい、そんな、かまいたちの色、あと少なくとも25本以上は入っていると思われます。どんどん紹介していきましょう。はい、まずは1本目こちら。あ早速来ました、ドラゴンクエスト6幻の大地でございます。はい、まあカセットの状態は良好です。まあ入ってくるだろうなという予想通りですね。はい、どんどんいきます。続いて、はい、こちらクラシックロード。これはどっから出てるんでしょう。ビクターから出ている、クラシックロード、競馬シミュレーションでしょうね。はい、そんなゲームです、クラシックロード。はい、続いていきましょう、こちら。あ、これ被るか、聖剣伝説2ですね。これも入ってきましたね。はい、まあちょっと汚れてるけど大丈夫なレベル。はい、続いて、お、NFL フットボールだそうです。コナミが NFL 出したんやコナミ NFL 出したんやな、知らんかったこれ。まあ僕はアメフト好きで知ってますし、ルールもなので普通に楽しめるやつですよ、これは。ありがたいやつ。はい、続いて、はい、こちら。これは多分隠れて分かりづらいけど、信長の野望でしょうね。覇王伝かな、光栄から出てるやつ。はい、ちょっと取っときましょうか。はい、信長の野望、覇王伝ということですね。信長の野望はね、なんかゲームボーイ版を父親が買って家にあったんだけど、全然ルールが分からなかったんですね、当時。当時まだ小学生ですから、小学生1年ぐらいですから、兵役やったっけとか、なんか国土とかなんか言われても全然分かんなかったんで、今やったら楽しめると思いますね、信長の野望。はい、どんどんいきましょう。続いて、こちら。あ、ファイナルファンタジー5でございました。いや、これは嬉しいです。普通に入ってて嬉しいやつ。うん。ソフト状態も、はい、問題なく、はい、入っておりました。まあ、これも入ってくるだろうなという予想通りですね。うん、やっぱ入ってきましたね。はい、続いて、お、スーパー人生ゲーム2ですね。ゲームオブスーパー人生ゲーム2って書いてます。宝のスーパー人生ゲーム。後ろは相当汚い。前に比べての後ろの汚さ。前面すごい綺麗で、後ろすごい汚い。これ多分なんか、交換したんじゃないかっていうレベルですね、多分。なんかのすごいいい商品とこう交換して入れ替えたっぽいですね。それぐらいの汚さです。多少このプラスチックの素材の違いがあっても、ここまで後ろは汚くならんと思うんで。なんかもしかしたら分解してる可能性はありますね。続いて、はい、こちら。あ、スーパー武闘伝ですね。ドラゴンボール Z、スーパー武闘伝。スーパー武闘伝2は中古で買ったことあるんだけど、1は持ってなかったので、まあ良かったと思います。はい。これも後ろは何でしょう、これも何があったんだと。後ろのこの色の違いは何があったんだと。なんか、ここはすごい白っぽくて、ここはなんかちょっと茶色っぽくて、なんかすごい何があったんだっていうやつです。はい。そんな何があったんだ、ドラゴンボール Z。はい、続いて。あ、ドラクエ5来ましたね。ドラゴンクエスト5、天空の花嫁。これもやっぱ入ってくるんだろうなというところでございました。はい、予想通り。はい、続いていきましょう。ドン。あー、スーパーマリオカート。あー、これも入ってるな。これも入ってるか。ここのところのゴミの溜まりがすごい。ここのゴミの溜まりがすごいです。
そんなスーパーマリオカートも入っておりました。現時点で被ってるのが 1、2、3、4点。あ、デカロー伝説5点か。15個中5個被ってます。そんな状況ですが、どんどん開けていきましょう。続いて、はい、何か全くわからん。スキーゲームかな。これなんかスキーっぽいな、なんとなく。なんとなくスキーっぽい。さあ、何でしょう。ああ、やっぱり、スキーパラダイス、ウィズスノーボード。いや、この状態で分かった、すごいな。ここが見切れてて分かる。なんとか当てました。スキーパラダイス、ウィズスノーボード。バックインビデオのゲームでございます。まあまあ、まあまあな状態でございます。はい、そんなスキーパラダイス。はい、続いていきましょう。続いてこちら。あ、来た。ありがたい。嬉しい。ドラゴンクエスト1プラス、あ、ドラゴンクエスト1、2ですね。はい。1、2のリメイク作品が来ました。これはありがたいな。これは嬉しいやつです。はい、続いていきましょう。続いてこちら。あー、これはファイナルファンタジーの6ですね。はい、隠れておりますが、ファイナルファンタジーの6でしょう。はい。ご名答。ってことで、あとはスーパーファミコンで出たファイナルファンタジーで言ったら4ですね。あと4が入っていればいいと。コンプリートだというところです。はい、カセット状態すごい綺麗です。はい、続いていきましょう。ドン。あー、スーパーナゾップよ、ルルーのルー。これはかぶったな。これが出るとは思わなかった。まさかの出ちゃいましたね。はい、続いていきます。はい、続いてこちら。あー、これもかぶった。ドラゴンボール Z、超スーパー武闘、スーパー武闘伝ね。はい。の2です。スーパー武闘伝の2が出ました。はい、続いていきましょう。続いてこちら。実況パワフルプロ野球96開幕版です。実況パワフルプロ野球ってやつですね。はい。ちゃんと阿部六がスポーツ穴やってた頃のパワープロです。はい。大丈夫なやつ。96開幕版でございます。まだサクセスとかは長かったのでね、シンプルに野球を楽しむ頃のパワープロです。はい、続いて、麻雀クラブ。ほう。プレイングインターフェイス。ベクターかな？ヘクター。ヘクター。ようわからん会社の、麻雀クラブでございます。ようわからん会社のクラブです。はい。ようわからん会社の麻雀のクラブを、体験できるというところでしょうかね。はい。そんなゲームでございました。はい。続いてこちら。おお、ロマンシングサガの1ですね。ああ、これは欲しかったやつです。これは入ってて嬉しいやつですね。はい。よかったよかった。これでロマンシングさんの1と、ね、もともと持ってる2がありますんで。あと3が出たら嬉しいなっていうところですね。はい。続いていきましょう。続いてこちら。おう。なんだこれは。ガンダム的な感じでのやつですね。サンライズって書いてる。バトルロボット列伝かな？字の癖がすごいんですけど。バトルロボット列伝っぽいです。はい。カセット状態は非常に素晴らしい。そんなバトルロボット列伝が入っておりました。はい。続いていきましょう。続いてこちら。ほう。ハルケン。ハルケン。ハルケンから出てます。カードマスター。リムサリアの封印。カードゲームってことですかね。そんなやつ。ぽいです。お、何年のゲームなんでしょう。ちょっと分かりませんけれども、はい、カードマスターリムサリアの封印でございました。へえ、こんなんあんねや。さあ、残り10本です。残り10本。続いてはこちら。あー、マリオペイント。マリオペイントでございます。これはファミコンマウス専用なんで、ファミコンマウスこの中入ってないのでね、これを遊ぼうと思ったらファミコンマウスを手に入れないといけないというやつです。ただうちは持ってるからいいんだけど、もう3本目ですこれ。そんなマリオペイントいりませんよ。データだけ見たい、ね、どういう絵を描いてるのかっていうデータだけ見たいです。はい、続いて、はい、こちらタクティクスオーガでございますね。これは持ってなかったんで嬉しいですね。伝説のオーガバトラー持ってたんだけど、裏はすごい汚い。裏はすごいすごい剥がし跡。すごい剥がされ方。はい。そんな、
伝説のオーガバトルは持ってるけど、タクティクスオーガは持ってなかったので、まあ良かったかなというところですね。ゲームアドバンス版の、タクティクスオーガガイデンは持ってるけど、こっちの方は持ってなかったんでね、はい、良かったと思いますけれども、後ろはすごい汚い。はい、続いていきましょう。続いてはこちら。あ、ランマ2分の1、町内激闘編ということで、メサイアから出ている格闘ゲームですね、これは。ランマ2分の1の格闘ゲーム。はい、これは楽しめると思いますよ、普通に。うん、はい、続いていきましょう。続いてこちら。で、まさかの、まさかの、かまいたちの夜じゃないかな、この感じ。まさかのです。はい、かまいたちの夜。箱説明書付きと箱なし版と両方入れといてくれるという取り揃え方、はい、そんなかまいたちの夜でございました。はい、行きましょう。続いて、はい、こちら、おロマンシングサガ3が来ましたね。3が入っておりました。これ1が入って3が入ってるってことは2も入ってる可能性もある。恐ろしい感じはしますけど、カセット状態はちょっとここだけ黒くなってる具合で問題はないんですが、これは2入ってる可能性怖いな。どうなんでしょう。続いていきましょう。こちら、あ、ストリートファイター2ですね。ロマンシングサガ2ではなく、ストリートファイター2が入っておりました。これも何気に持ってなかったので、Wii のバーチャルコンソール版は持ってるけど、カセットは持ってないので、まあ良かったかなというところですね。いきましょう。続いて、はい、こちら、スーパープロフェッショナルベースボール、ジャレコのやつですね。はい、カセットはすごい綺麗。一応これちょっと実機で遊べないんでね、ここ塞がれちゃうと。カセットは非常に綺麗。スーパーもう相当なプロフェッショナルが前のオーナーだったんでしょうね。めちゃくちゃ綺麗にしておいてくれました。はい、そんなスーパープロフェッショナルベースボールでございました。さあ、残り3本いきましょう。はい、続いてはこちら。ドラクエ6が、ドラクエ6のかぶり。はい、ドラクエ6が2本になっております。はい。かまいたちの夜にプラスドラクエ6がかぶるというスタイル。残り2本です。いきましょう。続いてはこちら。お、来ました。スーパーボンバーマン、ボンバーマンビーダマンですね。はい。これは、嬉しいやつです。ボンバーマンシリーズで持ってなかったのは4と5とこのビーダマンだったので、ビーダマン入っておりました。嬉しいです。ありがとうございます。カセット状態はいいです。非常にいいです。あ、でもここだけちょっと黒いかなというところですね。はい、そしてラスト1本いきましょう。これがロマサガ3じゃなければ OK。 ドン、おお、スーパー武闘伝3ですね。ドラゴンボールスーパー武闘伝3が入っておりました。はい、ということで、状態としてはこんな感じのソフトラインナップでございました。おー、なかなかバラエティには飛んでたんじゃないかなというとこですね。福袋内で被っていたのは、かまいたちの夜と、ドラクエ6だけですね。あとは、もう、ジャンルもいろいろと、様々な感じで入っておりました。そしてなんか知らんけど、ロマンシングサガの1と3だけ入ってるっていう謎の状態です。いや、これは僕にとってはすごいありがたいんですよ。2だけ持ってるから。2だけ持ってる僕にとっては素晴らしい福袋ですね。うん。2を入れてこないという、すごい配慮の効いた、すごい配慮されている、そんな福袋だったと思います。まあ、格闘ゲームで言うと、スーパーストリートファイターと、あ、ガロー伝説も入ってましたね。ガロー伝説2。あとはスーパー武闘伝が1、2、3とシリーズ揃い踏みです。うん。これ全部入ってるっていうのはいいですね。はい。そんな、格闘ゲームも入ってましたし、あと競馬ゲームで言ったらクラシックロード。あとはダービースタリオンも入っておりましたね。はい。そこら辺もいいです。さらに RPG で言うと、ドラゴンクエストは、5と6、2本と、さらに、6、2本と、さらに、ドラクエ1、2、これは欲しかった、ドラクエ1、2が入っていた。ここら辺が素晴らしいですね。
で、スポーツゲーム、スポーツゲームで言うとベースボール、さらにアメリカンフットボール、これも僕向けですよね、こんな喜ぶの僕しかいないぐらいの喜ぶの俺しかいないやろうっていうような、そんなやつが入ってますし、あとは実況パワープロ野球、あとはスキーパラダイス&スノーボード、ここら辺も入っておりました。麻雀ギャンブル系で言うとこれが少なかったんですね。麻雀ギャンブル系はもうダビスタとそのそれ系と麻雀クラブくらいですね。まあこれ別にギャンブルじゃないけど、でじっくり遊べるシミュレーションゲームとして信長の野望が入っておりましたね。あとはタクティクスシミュレーションとして、タクティクス王が、あとはあの SD ガンダムシリーズもタクティクス系ですね、あれもじっくり遊べそう、あと、バトルロボット列伝、これも多分シミュレーション系でしょう、あとカードゲームですね、カードマスター、これも多分シミュレーション系かな、で RPG のファイナルファンタジーは4だけ入っていないというところですね。6と5は入っていた、でロマサカが1と3が入っている。かまいたちの夜はかぶらしてくると。でスーパー人生ゲーム2は裏だけ汚いと裏だけ汚いと、格闘ゲームとしてね、ランマ2分の1も入ってて、マリオカート、スポーツゲームマリオカート、パズルゲーム、スーパー謎ぷよ、さらにマリオペイントが入っていて、ボンバーマンビーダマン、こういうラインナップ、いやこれはなかなか良かったですよ。いいラインナップだったと思います。はい、ということで、こういったソフトたちが並んでおりました。非常に良かったんじゃないかなと思います。僕向きですね、勝手に持参しておこう。これは素晴らしいと思います。またね、福袋発売されたらまた何か買ってみたいなとは思いますけど、とりあえずしばらくの間はお腹いっぱいだなっていう感じではありますけど、とりあえずこういったソフトの中身でございました。はい、ということで、また今後の動画に、ご期待ください。ということで、今回はここまでにしたいと思います。次回は3月購入編ですかね。3月に買ってきたものを紹介できればいいかなと思います。で、箱開封動画で言うと、あとあれも買ったので紹介したいです。あのネオジオミニをついに買いましたずっと買わなかったですけど、ネオジオミニを買いました、ようやく。Amazon で買いましたので、それも紹介したいと思います。ついでにそのネオジオミニ、ついでに、撮影だけして未公開のままだったアーケードスティックの、開封動画も一緒にあげれればいいなと思ってますので、次回はそこら辺あたりを開封動画として上げていきたいと思いますので、そこら辺もお楽しみにということで、ここまでにしたいと思います。今日はまた別の動画でお会いいたしましょう。エンタのゲーミングザボックス、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。